なの地球は一つ。こんにちは。第5回目の今日は先日千葉で行った映画上映会後のトークの様子をご覧いただこうと思います。実は私のふるさとは千葉です。子供時代から高校、大学になるまで、大学は東京芸術大学っていうとこだったんですけど、取手校舎だったので柏に住んだりして、ずっと千葉に、住んでいました。たくさんの思い出があるところです。いろいろ撮影秘話も飛び出しますので、ぜひご覧ください。ママの約束ブルーレイバージョンも作ってみました。上映会はブルーレイバージョンでやる方が綺麗だなぁということが分かりました。こっちのブルーレイの方には、先日こちらの海賊テレビの方で、紹介させていただいた小出さんとの小出さん柴田さんとの対談や、福井市の被爆労働者の声を、紹介してくれている村田三郎先生の特典映像もあります。こっちの方は和田武さん、日本の自然エネルギーの買取価格を決めた和田さんと、中越武義さんという自然エネルギー日本で早くから取り組んできた高知県梼原町の元町長さんのお話もあります。この中越さん、みんな本当は本編に入れたかったんですけど、なかなかまとめている中で入れられなかったので、こういう形で特典映像に入れました。中越さん今ご病気でなかなかお話ができないということで、すごい貴重なインタビューとなっていると思います。最近ですね、こんなのことをやってますよって言うんですけど、じゃーん。今この間第1回目の放送で紹介した元自衛官の、池田頼政さんの再現ドラマも絵で含めて、ドキュメンタリーをまとめています。そんなわけで今週は、制作ばかりしてたんですけど、マラソン大会で米軍とアメリカの軍隊と一緒にマラソン大会をして怪我するシーンですね。こんな感じで絵を描いたりしています。そういうわけでこれも近いうちにまとめて DVD やブルーレイにしたいと思いますので、ぜひご注目ください。じゃあね。この素敵な映画作品の監督を務められました増山玲奈さんです。どうも今日はよくぞ。実は私千葉出身で、千葉の稲毛 の千葉公園にはよく子供のことからピクニックに行きましたし、千葉大附属に幼稚園、小学校、中学校と通ってまして、この近くに実家があったりもありまして、すごい故郷でこういう上映会を企画していただいたということで、すごく嬉しく思っております。今日は本当にありがとうございます。じゃあ映画を見ていただいて、その裏話みたいな形と、あと映画のその後あの子たちどうなってるのっていうことをちょっとお話しさせていただきたいと思います。この映画は、最初に、福島のデモに最初に行った時のシーンから始まるんですけれども、あの時に私、編集するまで覚えてなかったんですけど、豊かな子も貧しい子もみんなを守りたいっていうようなことを福島の前で、皆さんの前で言ったんですが、こうやっぱりお金持ちだけ避難できてとか、お金持ちの人だけいい大学選べてとか、なんかそういうのはムカつくなと昔から思っていまして、もっとフェアな状況が作れたらいいなと思って撮り始めたというか、原発の問題を追いかけ始めまして、でその後いろんな方にお話を聞いたり、現場を見たいなと思ってドイツの廃炉の現場に潜り込んだり、言ってる間にインドのジョーさんと出会って、で その間に日本政府がインドに原発を売るという計画をしたりと、なんか現実と取材先がどんどんリンクしていくような不思議な体験をしました。この映画の最後にどうしても単なる、
絶望的な現実を切り取るだけじゃなくて、やっぱりお母さんなんで根拠なく大丈夫だよって言いたくて、こう希望をちゃんと添えたいなと思って撮影を続けていたんですね。でも取材を国内ですればするほどなんかこう行き詰まってくる感じもあって、福島の方の思いに寄り添うと、こう故郷が荒れ果てて、旦那さんが通ってたスナックもこういうふうに壊れてしまっていて、こうそういう状況を見ると、そこにどうやって希望を作っていいのかっていうのはすごい難しいなと思っていたんですが、あの福島の少女のゆずきちゃんを連れてインドに行きまして、その時にゆずきちゃんが思いの丈をカメラの前で言ってくれたシーンがあると思うんですけど、子どもたちがこう元気をというか、こう思ってることを表現し始めるっていうことはひょっとして希望なんじゃないかなという気がしました。で、ゆずきちゃんはインドに行く前ずっとその福島の問題、故郷を失ってしまったっていうことですごく悩みを抱えているような状況で、でも何を自分が悩んでいるのかっていう言葉もなかなか出てこない状況でした。で、インドに行ってあの時に大きな絵描いたのは向こうの新聞で 10社とかテレビも含めて10社ぐらい取材を受けてすごく話題になったんですけど、そこでいろんな私以外の記者の方にインタビューを受けたりしたこともあって、言葉が引き出されたのもあると思うんですが、インドで政府批判はしちゃいけないっていうのが、メディアの前で政府批判はしちゃいけないっていうルールは大人たちというかツアーを決める私やジョンさんたちの間で決めていたんですね。というのも、そのインドへの原発輸出というのはすごくセンシティブな問題で、そのメディアの前でお互いの政府批判をすると、そうすると政府批判の団体だということで、次回ビザが下りなかったりの、実際にノーニュークスアジアの方々が空港から入れなかったこともありましたし、イタリアの NGO が国外追放されたこともあったし、日本のジャーナリストがもう来れなくなったということもあったりしまして、すごく子どもたちも連れていたのでセキュリティを考えながら発言をしてもらってたんですよ。でもそこでゆずきちゃんとしては、なんかもうとにかく私怒ってるのに、全部バカだって思ってるのに、なんでインドで言えないのよみたいな感じですごくこうぐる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 してて、そこで私がじゃあ私のカメラの前だったら何言ってもいいよと言って、その取材からね飛び出したんですよ。ドアを飛び出してインドのジャーナリストの新聞記者の方のところから飛び出して、もう一人で行っちゃって、そこで私がじゃあこのカメラの前で好きなこと言ってって言って撮ったシーンなんですけど、なかなかそういう偶然というかいろんな外圧がないと撮れなかったシーンだと思っています。日本の中で福島の子どもたちの思いが聞こえてきたことあるでしょうか。私福島に何度か通って子どもと一緒に絵を描くプロジェクトを今も続けてやったりしているんですけど、特に福島から避難した方は、まだ発信は している方もいるけれども、福島に残っている子どもたちの思いっていうのはほとんど言葉に出せないし、みんな原発の問題は見て見ぬふりをする癖がついてる、癖もついてるし、メディアも政府もその方がこう反乱が起こらないわけだからコントロールしやすいというのと、両方のこう思いが重なって、すごくこう喋ってはいけない、考えてはいけない、見てはいけないっていうような、そういう状況があるような気がしています。でそれは見えない銃弾が飛んでいる中に子どもたちが生きているっていうことになってるんじゃないかなと思って、本当はその福島の子どもたちの心と触れたいなと思いながら、私も何度も通って一緒に絵を描くんですけれど、なかなかああいう言葉を引き出すっていうことは国内ではまだできてない状況があります。でも本当は子どもたちバカじゃないんだから、多分気がついているはず。世の中が自分たちの命や未来よりも目の前のお金を選択して作ってきたものが原発であり、事故が起きてもそれをまだ隠蔽しようとしている大人たちがいて、そ
その中でこう経済が回っているから、そこでこう自分たちの存在が軽んじられてるっていうことを気がついてるんじゃないだろうかと思うんですよね。なんかそこがすごく、うん、なんとかしたいなと思うところで、できたらこれから生きていく大人たちで、あのなるべく状況を変えていきたいし、で大人たちだけじゃなくて、もう子どもたちが主人公となってこれからの時代を作ってもらえたら嬉しいなと思っています。インドには今年の8月にも、行ってきました。その時は福島のお子さんではなくて関西のお子さんとツアーで行ったんですけれども、ちょうど8月6日と9日を挟んで、あの平和をテーマに、広島長崎の問題を伝えるパフォーマンス、コンサートとかトークとか絵を描くっていうようなプログラムを4000人の子どもたちと一緒にやってきたんですけれども、その中であのこんなことがありました。ジョン・デバラジさんはの憲法9条の大切さをインドでずっと伝え続けてるんですよ。私たち日本の中ではそういう宝を持っていて、ノーベル平和賞の最終候補にもノミネートされたすごく大事なあの宝なのに、国内ではああ左翼の人たちが守ってるっていう古臭いなんかでしょみたいなこう概念があると思うんですが、実際はすごく貴重なあの憲法だと私も思っています。ジョンさんたちはそのストリートチルドレンのケアをしてるんですけれど、インドで使われる軍事費に対して教育費っていうのは13分の1ぐらいで、それがあって多くの子どもたちが学校に行けない現実があります。私どもそのストリートチルドレンだった子どもたちと1週間とかその前も入れたら2週間近く一緒に過ごしている中で思ったんですけど、子どもたちがあの学校に行きたくても行けない、朝の5時からマーケットで働いている、で夢を喋ることもできない、そういう状況があって、あれこれってひょっとして状況は違うけれども、福島で起こっている子どもたちの夢を潰されるっていうこととインドで起こっている差別の問題となんか似ているような気もしました。実はその映画に出てきたミーナちゃんっていう、あのペンズノットガンっていう絵を描いたあの子は今インドで一番いいインダス高校というところに、インダス学校っていうインターナショナルスクールに通っています。どうしてかと、実はそのインドのお金持ちって世界で一番お金持ちと言われるぐらい本当の富裕層の方もいらっしゃるんですけど、そのインドで一番人気のあるインターナショナル学校、31カ国の駐在員の子どもたち、トヨタ の, あの子どもたち、メルセデス・ベンツの社長さんのお子さんとかいろんな方が通ってる学校なんですが、そこでジョンさんが新しくアートスクールを同じ敷地内に作ることになったんです。これはあのこの映画を作り終わってから今年起きた奇跡なんですけれども、8月に私インダススクールに行ってきまして、その学長さんとお昼ご飯を食べたんですね。でそこではまだあのミーナとあとランジータという子が通うっていうのはまだ決まってなくて、でもこれからコラボレーションしていこうっていうことを話しているところで、であのランチを一緒に食べて、でどうしてその学長さんが、そんなお金持ちの学長さんがそのストリートチルドレンの子どもたちの支援を始めたのかというような話ことを聞いていたんですけど、実はそのキーワードになったのは憲法9条だったんですよ。ジョンさんはあのバンガロールのほぼ全ての学校で憲法9条についてのパフォーマンスを無料コンサートを行ってまして、それがあって私たちも4000人の子どもたちと交流ができたんですけど、のインダスの学校の校長先生はかつてインドの軍隊のトップだった方なんですね。で退役軍人となってからやっぱり教育だということに気がついて、そしてもう戦争よりも平和だっていうふうに思って、日本にはこういう概念があるのかっていうことをジョンさんのパフォーマンスを通じて知って、で交流が深まっているということでした。あの戦争の武器輸出とか戦争のビジネスを中心で
こう体験しておられた方もやっぱり平和を選ぶという時代の流れがあるんじゃないかなという気がしました。経済も行き着くところまで発展してもう物だけじゃないっていうことはみんな誰しも思ってると思うんですけれども、この今日本政府は武器をどんどん海外に輸出したいということを言ってますが、世界中でそれに対しての戦争ではない平和だし民族の独立とかその自治を大事にしようという動きが世界中で声が上がっていると思いました。でもう一つ歴史をたどっていくと日本の憲法9条というのとインドのマハトマガンジーが、はい、唱えているあの、不服従非暴力の概念というのはほとんど同じ時期に生まれたんだということを改めて学びました。インドの子どもたち歴史すごく詳しくて日本の私たちが学んでる現代史って何だろうなっていうぐらいその第二次世界大戦のこととかきちんと中学生がどの国で何人亡くなってどの国とどの国が戦争していてどういう結論になってとかどういう法案ができてっていうようなことを中学生でも学んでいてそれを英語で私たちに教えてくれたりお芝居にして教えてくれたりしてちょっとカルチャーショックを受けてこうやっぱり自分たちの社会って何だろうなっていうことを子どもたちに教えてもらったんですけど、で日本の憲法9条が生まれたのが1945年の8月に原爆投下があって15日に終戦が終わってその翌年に法案が決まったんですけれども憲法9条が1946年に生まれた。その年の日本はマハトマガンジー率いるインドの独立運動をサポートするということを公式に発表していました。でその時インドはイギリスから独立しようとしてこの、マハトマガンジーたちは戦っていたわけなんですけどその翌年1947年に独立が成功してで、今はそのイギリスから独立した国家となっているんですけれどもそのたった1年違いでマハトマガンジーの概念ともう戦争はしないという概念がこの地球上に生まれたんだなと思ったらなんかすごく不思議な気がしました。でそれは今69年前の出来事になるんだけれどその時世界中でたくさんの方が亡くなった後にこの地球が持っている良心というか優しい心というか神様が与えてくれたギフトみたいな気がしてそれを70年後の今どうやって生かすのかっていうことを問われてるんじゃないかなとかだから私ジョンさんと出会ったのかなとかいろんなことを思ったんですけどうまく言えないですけどジョンさんたちの学校でインダスクールで一緒に学校をストリートチルドレンと一番富裕層の子が一緒に通い始めた。まさになんか私の映画で最後こうトライアングルひっくり返したっていうことにすごい似てるなと思いました。これからそういうことがいろんな場で起きてくる予感がしています。あとは貞子さんのことを、ジョンさんも絵の中で佐々木貞子さんって折り鶴を折って亡くなった女の子のことを絵にも描いていたんですけどインドでもその、折り鶴のことがターミナルルーシュの教科書に載っていたり貞子さんがすごく有名人なんですよ。で、長崎の平和運動をやられてる方に聞いたらグラウンドゼロで貞子さんの絵本が置いてあったりアメリカの教科書でも貞子さんが紹介されているそうなんです。貞子さんの、弟さんが世界中にその貞子さんが折った1200の鶴をいろんなところにプレゼントしたそうです。そういうエピソードが世界中に広まって平和を願う心っていうことと貞子さんがリンクしてで今ジョンさんと話している次の映画のプロジェクトは貞子さんが12歳で亡くなった貞子さんが今の世界に来たら何を思うかなって戦争を亡くなってみんなの平和を願った貞子さんが70年後、正確に言うと貞子さんが亡くなってからは59年なんですけど59年後の今に来てイスラム国の問題があってイラクでもまた戦争が行われようとしていてでガザの空爆もなくならない
て、それだけじゃなくてインドでは学校に行けない子はこんなにいるんだとか、地球で起こってるいろんな問題に貞子さんが出会うっていうストーリーのドラマを一緒に作らないかっていう話を今しています。で、実は昨日が貞子さんの命日でした。私すごい偶然なんですけど、昨日貞子さんの甥っ子さんにお会いしまして、佐々木ゆうきはい、佐々木さんに初めてお会いしまして、この映画を作りたいっていうプランを相談に乗ってもらってるんですけれども、昨日伝えたんですけれども、昨日はイラクのゲストが東京に来日して1週間ほど、日本中、今日は沖縄に行ってるんですけど、イラクから、若者が来て、ムスタファ君っていう子が来て話をしてたんですが、彼が言ってるストーリーがすごく胸に響いたので皆さんに紹介したいと思います。彼は、今20歳の子なんですけど、10年前のイラク戦争で足に、爆撃が当たって、骨の中に爆撃の破片がたくさんあって、もう足を切らなきゃいけないっていう状況だったんですけれども、その彼のお父さんやおじさんが、なんとかしなきゃっていうことでいろいろ手配をして、日本の NGO と出会うことができて、土井敏邦さんっていうジャーナリストとも出会って、バクダッドではできない高度な手術をアンマンで受けて、今普通に歩いていってよかったなと思うんですけれども、そういう方なんですけど、それだけじゃなく彼が訴えてたのは、戦争が起こった後にイラクで子どもたちの夢が叶えられないっていうことをすごく訴えてたんですね。お金持ちの子たちはみんな国外に避難してしまって、で残っている中で貧しい家庭や普通の家庭の子どもたちは、今まではそんなに高くなかった学費がすごく上がってしまって学校に行けない。彼は技術者になりたいという夢があるんだけれども、大学を受験するお金がうちにはない。そういうふうに夢があっても叶えられないっていう状況があって、一つの戦争がイラクっていう国を本当に破壊してしまったんだっていうことを訴えてたんですね。私そのムスタファ君の姿がインドの子どもたちの姿とも重なって、戦争も原発も差別の問題も違う問題だとか、自分の家とは離れた遠くの問題だと私たち思いがちなんですけど、そこで悩んでる子どもたちの思いっていうのはなんか似てるんじゃないかなと思って、でもし世界中で軍事費とかそういうものが全部教育費に充てられたら、世界中で憲法9条を守ってもらって、今までもう子どもたちを泣かしたり傷つけたりする方で回ってたお金をきちんとこれからの教育に使えるようにできたなら、そのムスタファ君やインドのミーナや、そう子どもたちが、あとゆずきちゃんやが悩んでた問題を解決できるんじゃないだろうかという思いがあって、これからいろんな問題をの隣同士の近所のおばさんがこう親戚の子どもを見るみたいな気持ちで、世界中がもう少し近いファミリーみたいになって解決し合えたらいいなという夢があっていきたい、あります。で、その貞子さんの映画を再現ドラマも含めて日本で作ることで、今日本の子どもたちは広島長崎が何月何日のことだったのかとか、日本がどこの国と戦争してたのかっていうことも知らない子も多いんですよね。で、それは体験者の方がご高齢になって、その体験がなかなか伝えられなくなったということもあると思います。で、それをいいことに今安倍さんは突っ走って、集団的自衛権だったり秘密保護法だったり、戦争をしやすい状況をこう道筋を作ろうとしているし、強制連行とか従軍慰安婦の問題とかこうつっついてほしくない、戦争の嫌な部分はなるべくもう教えないように改ざんしてしまおうとかいう状況を作られようとしているわけだから、やっぱりその映画作りだったり、そういうことを通じて自分たちの国で起こってきた歴史を子どもたちが学ぶっていう、学んでただデータを覚えてコピペするとかいうだけじゃなくて、心を通してその方たちが、当事者の人たちが何を感じてどんな苦しみがあったのかとか、でもそこにも喜びがあったりとか、何かそういうこう友達のことを知るように歴史を学んでいくような、
そういう生きた平和教育を子どもたちにしたいなということをこの映画を作った後、インドにも行ってすごい感じています。オリバー・ストーンさんも言っていたのは、オリバーさんもアメリカの歴史を学び直すとてつもないドキュメンタリー10作品でしたっけ、作って BS で放送してましたけど、あれも彼の、娘さんが今高校生で、こんな教科書を読ませていってはあかんと思って作ったっていうことをおっしゃってましたけど、私も今同じ気持ちで、きちんと歴史に向き合ってこれからどう考えるのかっていうことを学んでいく場を、うちの娘たちにも、うちの娘たちだけじゃなくて日本の子どもたちに何か作れたらいいなという思いがあります。なんかドドッと喋ってしまいましたけど、なんか会場からももし質問などありましたら、ありますか。どうでしょう、勉強してると手が上がるこの時間になります。ですね、はい、あ、座ってていいですか。あ、お名前だけ教えて。あ、名前ね、はい、池ヶ谷と申します。池ヶ谷、池ヶ谷さん、はい、いろんな私は興味深く持って聞いていましたんだけど、ドイツの例ですね、はい、ドイツの例で岩塩の中にドラム缶を放り込んでいますね。ドラム缶もご存知のようにスチールですから、もう腐食しますね。それどうなるかと思って私は案じているんです。以上です。ぐしゃぐしゃだと思います、うん、だって外に置いてあるドラム缶と同じ素材だと言っていましたし、はい、その水が出てきて水の中に置かれてるわけだから、はい、錆びて出てきて地下水と一体化してしまうという状況がドイツで起こっているんだろうと思います。初めて聞きまして、私は唖然としました。でしょ、本当はこれもっともっと伝えるべき事実で、私、はい、いつも発信力の足りなさに、あだけの国がね、ドイツがね、そういう岩塩の中にドラム缶を放り込んで、それで始末するって。で、一方のフィンランドは地下何百メートルって掘ってその中へ入れてますね。フィンランドの核物質の、まあ、捨て場所っていうか。で、日本を真似してどうのこうのですけど、日本はそれも、まあ、もう学術会議がもうダメだってことになってますね。だからやりようがないですね、今日本の現状は。ああやって黒いビニールみたいに包んで福島やその周辺に置いたり、あといろんなものに混ぜて拡散して燃やすっていうのが今のところ日本の核の廃棄の仕方なんですけど、こんなことを許してはいけないなと思ってます。ドイツでどうしてその、世界にもちょっと先立って廃炉が進んだかっていうのが、この映画に出てきたもしゃもしゃしゃべるおじさんのブルグバイル博士が当時大臣だった時に、ベルリンの壁の後その内部告発で原発の危険なデータを、世にさらしたというところから、始まってるんですよね。で、そこで一気に12機の廃炉が決まって、なので世界にも先立ってドイツが一番廃炉が進んでるんですね。25機の廃炉がドイツで今進んでるんですけど、DVD を買っていただくと特典映像の中に原発ゼロマップっていうのが出てまして、そこに世界の原発の状況が書いてあるんですけれども、世界で一番進んでるところなんですよ。そこで世界よりも20年ほど先立って核のゴミをどうするかということを直面したんだけれど、これから私たちどの国の人たちでも直面せざるを得ない問題だと思うんですよ。はい、550基の原発を一体どこに置くのかと、はい、本当に困りますよね。ドイツはまだ地震がない国なんですよ。そうですね、地震がない国だけれども、その地下の安全だと思ってる。まず塩の中に置くっていうのは、私漬物の概念で絶対危ないってすごい思うのにそれが何でわからんのかなと思うんだけど、まあ会いろんな地質学者とかいうことも含めて会議をして最初そこに決めたわけなんですけど、しかもドラム缶でね埋めて地下水とくっついてしまったという失敗が明らかになっているので、ドイツは今プランを全部変更して一から
土壌探しを始めてるそうなんです。ああ、なるほどね。まあ、それは普通でしょうね。失敗を認めてるという時点で日本よりも相当マシだと思います。今日本は秘密保護法ということもあって、これから福島の状況がますます外に出にくくなってくるんじゃないかということを懸念しています。やばい話は隠します。それが何かはともかく、コントロールはできてます。何の根拠もないけど消費税率上げてます。工場はだんだんなくします。武器の輸出は認めます。原発セールス続けます。太いものには巻かれます。それは情報じゃないから、大手企業の味方です。所詮金目のことでしょう。解雇自由に許します。残業手当もなくします。有無を言わさず決めてます。戦う力は支持します。大臣、俺は大臣、内閣総理大臣。大臣、俺は大臣、内閣総理大臣。放射能でおもてなし、公共事業増やします。まさか賄賂はないよね。年金さらに減らします。もらえる年も引き上げます。新規税金作ります。携帯電話や主婦まで。祖父は内閣総理です。父は外務大臣です。妻は居酒屋やってます。お腹は弱い方です。格差社会を育み、理想の未来の枠組み、美しい国にします。日本を取り戻す。大臣、俺は大臣、内閣総理大臣。大臣、俺は大臣、内閣総理大臣。内閣総理、内閣総理、内閣総理大臣。